はい。そしたらここで。このままスリー。はい。スピードのないから。よし。ただシューティング。一人も。僕だけやります。俺もやる。倒れた運べないです。いや、慣れたよ。俺倒れるとかないから。任せてちょうだい。諦めないことをグッションしていきます。1本目はまず決めるぞ。でこれはドリブルからフルアップまでの一連の流れ、だからビハインドから素早くキャッチして上がるっていうのが、いろんな状況が決まって上がるのと一緒。このクイック&リリースで正確にコントロールする。よし。いいぞ。こういうの入る。ナイス。諦めない心。これ。したよ。シュート。それ。ナイス。ナイス。ナイス。よし、オッケーオッケー、ここから。Okay, good. Oh. Jump there. Good, good, good. Ah, thank you. Good. Good. Okay, good.
シューわしや。決める。決めろ。いいよ。